上げられそうな効率化という部分では、納品のことと検品のところ、ここら辺はちょっと上げれそうかな。対応力が仕組みとかやり方を変えることによってスピードを上げれそうかなっていうのがあるので、ここら辺はやり方を、打ち合わせ、すり合わせさせていただいて進められていけばいいかなと。なぜかというとね、前年と変わらない、人が増えて前年と変わらない状況と、あと外注政策が増えても数字が変わらないというのは、正直中身が圧迫していってると